じゃあはい、これで下処理完了です。これを明日使います。はい。はい、じゃあ明日に続くよ。今日は明日の料理に向けての下処理をします。使う魚がこちらです。金目鯛。本当は普通のタイとかにしたかったんだけど、普通のタイでこのサイズ買うと倍くらいの値段しちゃうから、まあ金目鯛でちょっと妥協します。下処理だからね、別にそんな大したことするわけじゃないんだけども、一応内臓がちょっと出るので苦手な方はご注意くださいって感じで。はいはい、じゃあほら見てください、この特徴的な目。もうこのまま食べたいよね。コラーゲンね、コラーゲン。もうプニプニ。そういう料理あるよね。あ、そうなの？この口、ほらヘラ、うわーって顔しとるもん、ほら、うわーっつって。美味しくいただきましょう。いただきます。はい、いや痛い痛くないけど。よし、じゃあとりあえずは鱗を取ります。はい。普通に交通客が5回が出てきたら取れるので。そうやって取るんだ。うわ、目に入った。まさに目から鱗。それ言いたかっただけでしょ。さっき鱗の取り方ぐらいは分かりますよって言ってたのにね。それ言いたいだけですね、絶対。もう結構飛び散るね。うん、飛び散る。鱗取るあれとかあったらよかったんだけどね。ああ、なかなか家庭にはない。うん、本当に。特に長野県なんて本当にこんなさばく機会ないから家じゃ。鱗が残ってると本当食べた時の異物感がすごいからね、うん、しっかり取っとかないと。そうだね。いいかな。はい、OK です。そしたら内臓を取ります。はい。肛門の方からね。いらんところ。切れたかな。こんぐらいでいいんじゃん。まあいいでしょう。これで下処理完了です。これを明日使います。はい。はい、じゃあ明日に続くよ。どう、いい感じ取れた？うん。明日に用水路見てください。これ川に近づくなって言われるじゃん、雨の日は。落としちゃうに携帯。これ落としたらおしまいよ。雨やばい。これよ、もう意味わからんもん。いつもこんなあんま流れてない川なのに。あ、ダメだ、おしまいだもん。もうマンホールもこんなびしゃびしゃ。びちゃびちゃになった一瞬で。今の取るだけでもこれだめなのか。ほらもう廃墟で料理はちょっと不可能ということで仕方ないのでお刺身にしていきたいと思います。これは金目鯛です。昨日ね、内臓はもう取ったんですよ、鱗と。で、さばき方は人によるんだけど、
はい鱗を取らない方が皮が引きやすいんですよ。はいはいでも昨日取っちゃったんですよ。はいはいなのでもうどうするかっつったら、もう熱湯をかけてもう直接この皮も食べるああなる感じでいきます。なので、あ、お湯沸かさんとだ。ほどはいはい、じゃあこれでこの子が沸騰するのを待つ間に三枚おろしにしていきます。はい。うわ、めっちゃ久しぶりに3枚のおろす。多分前動画で撮った時以来。あ、なんかやってみますよ。この言うてだけ。頑張れ。よしよし。こっちからいくよ。こうやってスーってね。これのこれに当てて、はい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 。これ何点自分的にまあ、58。はい、じゃあ続いてこっちね。逆側も。はいで、ここも、こっち側から、で、こんなもったいねえ。うまく切ればもうちょっと実が取れました。こことかもね、実がほらついちゃってる。はいここも実があーかなりついちゃってます。はいこれはダメです。まあしょうがないです。まあ粗にすれば使います。はい一応。そしたらタイの骨はここの真ん中のね線に沿って、これはもう、はいはいあ、これ先に腹骨落とすんだっけ？先に言ってた。ごめんね。腹骨落として。はいはいちょっともうしょうがないです。で、はいはいはいここをね。でこれもね、はいここのまず腹骨、はいここを落としてそうです落とします。そしたらば、はい、こうしました。はいそしたらかけるか。じゃあはい締めるための水も用意しとかないといけません。はい締め水締め水です。締め水用意して、しかもこれやり方はマジで超うろ覚えだから、マジで間違ってたらごめんって感じ。あ、そう、この皮が引き締まっていく感じわかる？このいやなかなか難しいですわかるんだ。出ますけど身が引き締まって皮が引き締まってるのはちょっと難しいですよくわかんないこれはなるほどなるほどじゅわーってなんか反る感じそう一番端のやつもどうなってます一番端のやつもキッチンペーパーないですけないのもその上でやってみよう。どうなるか。あ、締まってますね。ほら、どはいはいもうザリガニのように。身までいってる気がしますけど結構身までいってる気がもうそれいいんじゃないですかいい。結構身までいってる気がもういいんじゃないですか結構身までいっちゃってる気しますけどでもさ、お湯が残ってるからさ。いやいやで、全部使うわけじすぎ。これをゃないはい水に締めましょう。はいはいいけ。はいこれ氷水とかじゃないとダメとかじゃないんですかあー、どうだったかな。忘れちゃった。絶対そうですよねこれだってお湯になっちゃいますすぐはい。はいで、はいはい。そっちで向きで置く理由はあるんですかなんかまあ特に関係ないですね。あ関係ないサンドイッチするのでこれは。
結局どっちでもいいです。そうですね。これでしっかりつけましょう。塩とかそういうのはまぶしてたような気もするんだけどさ、忘れちゃった。どういつのタイミングでかけるの本当にかけとったのかも。じゃあいきます。はい。んどう？なんか美味しそうに見えないね。そうだね。なんでだろうね。なんとも言えないね。おかしいね。まあこっちはほら、これ形なんかいいよ。こっちはいいんじゃない？これいいんじゃないですか？言うならね。ささみみたい。本当だね。良質な油。はいはい。まあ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 、でも、はいまあ味ですから。はい。結局は味が良ければいいんですよ。見た目なんて二の次よ。見た目は悪いけど一応完成しました。いいかな。はい。いただきます。いただきます。これもいきなりいただきますのね。これは何？そう。これね、金目鯛ですね。違う。なんで金目鯛なんて用意してた？本当は泥釜焼きっていうのをやる予定だったんだけど、なんとこの大雨になっちゃったから中止ってこと？中止でもう急いで、そうで、しかも下処理を昨日やっちゃったんだよ。腐っちゃうから。そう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 。次の日中には食べないと、ね、腐っちゃうというかあれだから。よっしゃ、食べましょう。はい。あ、まずはちなみに鱗とか骨が残ってたらごめん。もううまく切れた自信はない。うまく切れた自信はない。うまい。大丈気持ち生温かいって言ってたけど。夫。ね、どうやっぱ氷水じゃないとあれか。そういうことか。冷やしてないから。だってこと？ちょっとお湯を熱湯かけて、ちょっと水で一回締めたんだけど、やっぱ氷水じゃないとダメだったかしら。じゃあやっぱ刺身にはわさび。そうね。大丈夫。甘い。タイ得意。そうだね。なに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 。でさ、あれ？なんかうん鱗が。鱗があった。あ、そこに。うん？あれ、なんか鱗があった。なんか結鱗構があった。結こうある。出てきたよ、鱗が。鱗もまあ食えんことはないよ。鱗は。まあそれもやっぱ食感かなと思って。残した。そうそう、あえて素材の味を。まあそうだね。人それぞれかもしれんね。そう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 。鱗なり食う人が。異物感あるよね、やっぱ。すごい。鱗があると。味は美味しいね。普通にまあ刺身だね。初めて食ったかもしれん金目鯛なんて。本当に？まあそうだよね。あんまり回転寿司とかだって金目鯛っていうのはないじゃんね。わざわざ金目鯛を食べようってあんま思わんし。普通のタイの方が味的には美味しいしね。いやね、切れない包丁の中頑張ってさばいたんですよ。もう頑張ったのよ、これでも。ねえ、かーくん。確かにギコギコしとったね。本当はスーだけでってやって。やっぱしっかり切れるマイ包丁をあれば買わないともうスンそしたらもっと楽しくなるみたいな。もう両手でこうさばき出すよ。やっぱじゃあ買おう。しっかりいいやつを。包丁ね、左用のでも10万ぐらいするやつですよ。いやそりゃ自分のね商売道具だから商売道具なの。買わないとそりゃ。まあでもやっぱ金のやっぱ切って楽しさはあるからやっぱ。
買おうほんとちゃんともう切るならもっとやっぱ出来栄えよく切りたいっていうのはやっぱあるよね。こんな出来栄えじゃちょっと納得はいかない。まあなんとかさばけましたと。まあ本当はこうなるはずじゃなかったのよ。焼いもっとた魚を食べれるはずだった。めちゃめちゃ映えるのをねほんと見つけてやろうと思ってたわけだから。だから本来リベンジ、そこはもう間違いなくリベンジ。まあまただからリベンジですねこれは。はい、じゃあごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いや悔しいな。やっぱ包丁買うしかない。でもあれはほんと包丁のせいでしょ絶対に。包丁がだって切れればもっと綺麗にいくわけでしょ。